はいどうもバスの流星です。今回のご紹介はネイビーのねハーフジップシャツとイージースラックスのこちらのセットアップをねご紹介していきたいと思います。結構ねうちのお客様でもねやっぱこうクリーンなスタイリングだったりとか結構綺麗めが好きっていう方もすごくいらっしゃるんで、こういうのはね私たちもやっぱ毎シーズンねさらっとしたシンプルなスタイルをお好きな方にね素敵なねセットアップのご提案としてね私たちも今回こういうのを仕入れております。ハーフジップシャツ言いにくいですね。ハーフジップシャツってやっぱこうネームの中でもねすごく名品番のアイテムなんですよ。間違いないですね。で今回はそれと同じ素材のイージースラックス、結構ね形がストーンと落ちる綺麗なシルエットのパンツになっております。はい、今回のセットアップですね、結構黒に近いネイビーのデザインになっております。そしてねこうしっとりとした薄いチェックの柄が入ってるっていうのが特徴ですね。すごく持ち感もあり綺麗な素材感になっております。でちょっとこっちの方、そうパンツはねパンツももうさっき説明した通りすごく綺麗な素材になってるんですけど、ウエストはゴムで、センタープレスも入りウエストもゴムで結構こうイージーに履けるような綺麗めのスラックスになっております。こちらの方をですねぜひちょっと僕もスタイリングでご紹介していきたいと思っておりますので、はい、よかったら引き続きご覧ください。この動画ではですね皆様にお役立ちいただけるような情報だったりとかスタイリング洋服の紹介っていうのをね発信していきますので、チャンネル登録よかったらグッドボタンの方もぜひよろしくお願いします。それではじゃあ早速着ていきましょうか。はいはい、じゃあ着てみました。こんな感じでございます。結構ゆったりしてるよねこれ。そうですよね。これでしかもサイズは1ですか？そうなんですよ。僕はこれをサイズ1で着用しております。身長が175センチの体重60キロぐらいで、僕サイズ1を着用してるんですけど、結構ですね着丈が長くて、そしてパンツもこう、ストンと落ちるすごく上品な素材に仕上がる。綺麗ですね形が。めちゃくちゃクリーンでいいよね。ですね、すごくネームマニアだったんで、この手のやっぱネームのハーフジップのシリーズ、まあ、これは当時ですねもう本当6、7年前とかなんですけど、ハーフジップ全然出てて毎シーズンその人気アイテムとしてですね、それのまあリバイバルって言ったらあれですけど、また新しいシルエットで素材感を変えて今回ね今の現代のファッションっぽい雰囲気で提案してきてるっていう、僕の中でも個人的にすごく好きなアイテムになっております。その当時はねセットアップじゃなかったんですよ。そう普通にハーフジップで、ハーフジップだったりとか、そのもうプルオーバーのタイプですよね。ここまでのボタンだったりとか、ましてやジップだったりとか、そういうそのシーズンごとに展開があったりとか、もちろんカラーバリエーションとかも全然違ったんですけど、これって言ったらやっぱネームだよねっていう、やっぱこうデザインというのがやっぱこの僕の中でハーフジップシャツの、気に入ってるポイントの一つです。そしてですね、今回のこのセットアップに関しましてはですね、スーパー100っていうウールのすごくしなやかな素材を使ってます。そうこんな感じ。結構このとろみがありますね。とろみがあって上品でね、なんかこううっすら光沢感があるような、そう質感の綺麗な生地を使用しております。そう上品かつね、やっぱこうなんか着心地の良さだったりとか、そうあとはすごくクリーンに見えるっていうのがやっぱこのセットアップの特徴でございますね。いいね、なんか僕が最近ねちょっとこうアメカジっぽい雰囲気というかアメカジのスタイリングがすごく好きだから、こういうの着ると結構新鮮に僕も見えるんですよ。ものすごくかっこいいなっていう、なんかこう懐かしいですよね、流星さんがこの格好してるのって、こういうファッション。こんな感じだったんで、昔は。そう、ちなみにね、こう余談なんですけど、僕、もうここで8年ぐらい働いてるんで、その20歳入った当初とか、僕、ネームめちゃくちゃ着てて、そう、
まあ、今でもねそう気に入ったものとか買ってるんですけど、そうもうネームを知り尽くしているただのオタクでしたね。はい、もうそんなレベルでした。そうあネーム、あ知ってるみたいな、あもうそれねみたいな、あそれ何年ですねみたいな、あ分かる分かるみたいな、そんぐらいね結構ネームにはねものすごくハマった時期があって、やっぱその当時で、ね、あのデザインを手掛けてたやっぱその清水さんだったりとか、そのやっぱこう作るそのなんか洋服の魅力というか、そうすごくねあの僕はあの魅了された、もう受注にハマったっていうんですかね、あの一人です。はい、そんなね、まあ、感じ の, あのネームにはねものすごく思い入れがあって、こういうハーブジップとかもあいいなって、僕がバイングする立場になってもやっぱ入れたいなって思ったのがこのセットアップです。そしてねちょっとパンツの方をちょっと見ていただいてもよろしいでしょうか。そうパンツに関してはもうセンターアップレスの入ってる、もうほんとスラックスっぽいというか、もうまさにスラックスですね。そうストーンと落ちるとろみのあるやっぱ生地感のこの落ち感というか、それがまたすごく素敵です。でなんかその僕がくあの今回ねあの革靴で合わせてるんですけど、ワンクッションやっぱ乗った時のねこの絶妙なバランス感がすごく、丈感というかがすごく僕は好きです。なんかですねこの丈感とかも今のファッションって感じですよね、うん、いやほんとそう、今なんかこう、まあ、流行ってるねストレートパンツの流れじゃないですけど、その手の形でねやっぱこう近しいものを作ってあの履きやすいように、まあ今おしゃれに見えるように作っております。そして今回の特徴はこちら、はい、後ろの部分からゴムになっております。そう、あ結構楽そうですねこれは。めちゃくちゃ楽、うん、スラックスってね結構ねここウエストがビシッとしてて結構ウエストきついみたいなタックインとかしたらね、うん、そういう人いらっしゃいますけど、全然もうめちゃくちゃ履きやすいです。こんな感じ、しかもこれイージータイプですけど、ちゃんとあれですねベルトループがついてるからいいですね、ベルトもつけれるんで。そうね、ベルトも全然つけれるし、ただね僕ぐらいの、まあ、身長体重の人からするともうベルトあんまりいらないなっていうそのレベルです。そう確かに、まあ、ベルトはある意味、まあ、アクセントみたいな感じなんで、そうつけても全然もちろんいいんですけど、うん、そうつけなくても全然落ちたりもしないし、そうすごく着心地のいいセットアップな感じになっておりますね。かっこいいよね。かっこいいですね。結構このやっぱ最初言ったみたいにクリーンな感じがすごいおしゃれですね、うん、なんかこれあるじゃないですか、シャツをインしてなんかジャンプスーツっぽく着てもかっこよさそうですよね。ちょっとねそれやってみましょうか、はい、かっこよさそう、やってみましょう。はい、タックインしてみた感じはこんな感じになっております。結構同じ素材感でのタックインなんで、あの割とこうなんて言うんだろう、本当ジャンプスーツっぽい雰囲気になりますね、うん、でこれでさっき言ったみたいな、なんかベルトでワンアクセントとかしても良さそうですよ ね、うん、ねこの感じはアクセントでいいかもしれないです。結構俺はなんかこう出して、まあそのものによってだけど出して着るスタイルのイメージしかなかったから逆に言ってもらってよかったかもしれない。ああ、ありがとうございます。僕結構多分この感じで着るの好きなんですよね。おしゃれですよね。しゃれてる。ちょっとまたなんかネームのスタイルとは少し違う雰囲気の感じでまたかっこいいですね。こういうなんかクリーンなスタイルももちろんいけるし、割とそのなんかこうタックインして逆にちょっと男臭い感じの見え方も楽しんでいただけたりとかできますね。そうでも今からのね季節はねやっぱこう寒くなっていく一方なんで、こういうのにちょっとねアウターをね羽織って参考にしてもらえればなと思います。じゃあそれではちょっとねネームのチェックスターコートでも着てみましょうか。はい、いかがでしょうか。こんな感じでございます。もうザ・クリーンスタイル。そう以前ね僕もご紹介したこのネームのねチェスターコートがあるんですけど、これもうすごいねやっぱ今の寒くなってきた季節からねいろいろものすごく動き始めて、そうこちらもおそらくラスト1点になってるような感じのコートだったんで、こういうスタイリングでちょっと紹介できてよかったですね。でもセットアップとの相性すごいいいですね、うん、このコートめちゃくちゃいいよね。なんかシックなスタイルなんだけど、これだけでなんかこうまとまりがあるというか、そうこういうのにねちょっと片手にコーヒーとかさちょっとおしゃれないいですね。ちょっとアーバンスタイルっていう感じで、はい、ちょっと欲しいっすねちょっとしたいっすね、したいね。
隣のカーボンコーヒーとかね、あ、そうね、いいですよね。そうそう、ちょっと思ってできればなと思ったんですけど、そう、本当中に、ね、こういうちょっとこう上からバフッとした、そう、緩めのコートとか羽織ってあげて見せてもすごくかっこいいです。こういう感じでね、楽しんでもらえれば。こんな感じのセットアップの、まあ、スタイリングになります。割と今からの季節はね、まあ、そういうショートジャケットだったりとか、あるいはまあこういうコートとかね、そうスタイリングで組み合わせていくと思うので、そう、ここからこういう、まあ、セットアップ脱いだ時に外に、あの、まあ、例えばその店内に屋内に入ったりとか店内に入ったりする時にこういうのをパホッと脱ぐと思うんで、そういう時に脱いだ時の見え方がまたね、こういう大人な、あ、かっこいいセットアップだなって思わせるようなこのネームのセットアップはすごく素敵な一着だと思います。そう、これからの季節もね、あの、言っちゃえばこのなんかこうギャバシンのウールって割と、なんか保温性バリバリありますっていうような素材ではなくて、どっちかといったらこうツヤ感があって綺麗めな感じのスタイリングというか素材感ではあるんで、割と春先とかでも全然対応できます。なんでこう言っちゃえば夏以外のシーズンはねずっと使っていただけるんで、まあ、こういうすごいね万能な、あの3シーズン楽しめるような万能な、ね、セットアップっていうのはね、まあ、春夏秋冬どのシーズンでも、お買い求めいただいてもいいかもしれないです。きっとね、あの、皆様のねスタイリングの役に立つと思うんで、ぜひよかったらチャレンジしてみてはいかがでしょうか。それではじゃあ今回はねこのセットアップのご紹介でした。また次回の動画でお会いしましょう。